はい、皆さんこんにちは。ユニバーサンドの綾乃です。まいちゃんです。こんにちは。瀬戸内海の小さな島よりお送りしております。YouTube 自体は大変ご無沙汰しておりますですね、Twitter はちょこちょこ更新してました。インスタもねちょっとお休みしてましたけれども、無事にサマーキャンプが終了して、舞先生には引き続き残っていただいていろんなお手伝いをしてもらっています、はい、というのもいよいよ青の空間が今日は、うん、今これ撮ってるのが27、はい、8、9、30ですね。第1回目が30日になっています。まあ、それの準備をね一緒にしています、はい。青の空間も、まあいろんなこうテキストですね、文章で書いたものとか、まあ、ウェブサイトもそうですけれども、あのいろいろお出ししてますので、ぜひね どんな感じなのかこう見ていただけたら嬉しいです。概要欄にいろんなリンクをね、貼っておきたいと思います。一応ですね決まってるスケジュールは初回が7月30で、8月まあ忘れちょっと忘れちゃったんですけど、うん、で9月の3回目は秋分、はいですね、です、うん、そう秋分の日にも、その ラウンジの、オンラインワークが入っていますので、まあ、それをね3回っていう期間で何か自分の中の一つのテーマを持って参加されるのもいいと思いますし、うん、1回ずつ、単発でねあの興味がある回に、参加されるのでもいいと思います。で、ちょっとねどんなエネルギーを、まあ、初回チャネリングとかエネルギーワークをやっていくんですけど、どこを下ろそうかなって思った時に、初回は青の空間、その天の川の中にあるスペースですね、そのアルクトゥルスが作っていた、スペースですけれども、そのスペースに宿る、エネルギーにチャネリングしていきたいと思ってますね、うんうん、はい。あれ毎日青の空間は私なんかやったことありますけど、いいやないですか、うん、じゃあ舞ちゃんも初めてですね、初です、うんうん、先日、アルクトゥルスとちょっとミーティングでね、うん、コンタクトをしたけれども、あの、まあ、高次元の方もやっぱりその青の空間がね、うん、開かれるのすごい楽しみにしてるんで、うん、ぜひ、皆さんに参加していただきたいと思います、はい。舞先生はなんかどんなことが楽しみですか。今までのそのね自分で意図して受け取るタイミングがいつでも大丈夫な、うん、遠隔ヒーリングです ね、ちょっとグレードアップっていうか、うん、皆さんでこうなんていうのリアルタイムで、うん、ズームでつながるっていう、なんだろうな、その一緒に受ける方のエネルギーを感じながら、綾乃さんのねライトランゲージを聞きながらヒーリング受けれるっていう、確かに、ことがすごくやっぱり今までと違うこと。本当だね、そうか、遠隔ヒーリングはね本当エネルギーだけ受け取っていたけど、まあその青の空間でやるエネルギーワークは、その瞬間にちゃんとつながって、音でもね、受け取るってことですね、確かに、全然違いますね。違うと思います、まあ、前回の夏のね、イベントの時にすごく良かったんですよ。あ、シリウスですね、はい、MS ラルキーか、を皆さんで共有するっていう体験がすごく良かったので、今後もすごく期待してます。本当だね、やってきたようでやってなかったっていうか、その、チャネリングメッセージをね共有するってことはちょこちょこやりましたけど、エネルギーワークをまあオンラインですけどね一緒にやるっていうのはあれがじゃあ初めてだったんですね。そう不思議だったの、なんかさ、じゃああのワークに入りますとか言って、みんなこうバーッと並んでるさアイコンがさ、まああの自分のカメラからね、名前だけにこう変わって、みんなそれぞれこう横になったりさ、座ったりしてたと思うんだけど、終わってさ意識が戻ってきた人からどうぞ戻ってきてくださいとか言って、なんかね、みんなこう本当にそれぞれのタイミングでこう顔がなんかダイレクトにやっぱり受け取る感じがね、しましたね、そんな、まあ続けてはいきますし、一応参加者ですね、もし当日まだ急にね、参加できなくても
どんぐらいだっけな、終わってから48時間とか、うん、2日間ぐらいはその動画でね、うん、お送りしますから、まあ、見返したチャネリングメッセージは結構ね、うん、その瞬間だけだと流れてっちゃうんで、自分が受けたワークとか見直したいっていう方のためにもそれも公開していこうと思います、うんうん、はい、まあ、楽しみです ね、うん、ですね、どんな人がね集まってくるのか楽しみにしています、うんうん、そんな感じかな。あとは何かお知らせありますか。まあ、サマーキャンプをね振り返っての話とか、うん、まあ、もしていけたらいいですね、うん、あとはこの先のユニバーサンドとして、うんうん、いろんなこんなことやりませんか、あんなことしてみましょうみたいなのもね進んでますんで、そういう話も、していけたらいいかなと思いますね、うん、ありますか何か。まあ、ちょっと交互期待って感じじゃないですか。いろいろ考えてることいっぱいありますもんね。そうなの、うん、そうなんですよ、うん、まあ一個ずつですね、うん、まずキャンプが終わって、まあ、青の空間始まってっていう感じなんで、うん、私がこう一人でユニバーサンド回してた時には、うん、まあできなかったようなことも、まあ、舞ちゃんとかアリ先生とかね、かなちゃんとかいろんな人が関わることによって、うん、別のね、方法というかやり方で新しい試みが始まっていきますんで、ぜひね参加していただけたらいいかなと思いますね、うんうんうん、そうだな、じゃあ久しぶりの YouTube だから一応個人セッションは8月の頭1週間ぐらいだけオープンになってます。はい、これ対面も受けてますんで、ぜひぜひバケーションがてら瀬戸内海ね、うん、これしまなみ海道が走ってるんで、まあ離島とは言ってもそこまでさ、うん、結構いろんなアクセスあるでしょ。そうですね、うん、車でも来れるし、うんうんうん、なので、もしご興味がある方は、ぜひお問い合わせくださいっていう感じかな。対面を経験してみてくださいそうだね、そういうさサマーキャンプで実際画面じゃない生やのに会って、まあ、皆さんどんな感じだったかっていうね、いろんなエピソードもお話できたらね、うんうん、いいかなと思います。じゃあ今日ちょっと短いですけれども、まあ、久しぶりに、まあ、生きてますっていう感じの顔出しと、あとは、明日、しあさってはいの青の空間のね、皆さんっていうやつですね、お呼び出し動画になりました、はい、お呼び出し動画ってさ、なんでかっていうとさ、もう決まってるんだと思うんですよ、うん、ハイヤーとかね、自分のそういった意識じゃない領域では参加するしないみたいな決まってると思うんで、あ、やべえみたいな感じでこの動画見てあって思う方もいるかもしれないですよね、うんうんうん、はい、お待ちしてま す。じゃあ最後にちょっとだけね海を見せてみようかな。今日の海ですね、こんな感じですね。ちょっとやっぱ画面をね通すと何割か減っちゃうんですけど、はいはい、じゃあこんな感じでした。じゃあ最後まで見てくださってありがとうございます。また YouTube でお会いしましょう。